集合値キーボードランキング第6位。今回のキーボードはケイッチロン K3 だ。1395件の集合値の結論は、カバンに忍ばせたまま仕事が続く。薄型設計で、持ち運んでも荷物にならない。Mac、Windows、Linux すべてで使えるのも強い。持ち歩きながら仕事を続けたい人には、これが刺さる。外で仕事する習慣のある人は、これなしだと損だ。明日は第5位、いよいよ上位に突入だ。最後まで気になる人はフォローして待っていてくれ。